皆さんこんにちは、八重と申します。グロッシーボックスとプラナスボックス11月分の開封動画です。今日着てるこのニットですね、姉からプレゼントでもらったものです。お姉ちゃんどうもありがとうございました。うちの姉はあんまりこの開封動画好きじゃないみたいで前半しか多分見ないと思うので、前半のうちにお礼を言ってみました。結構本当にちょこちょこラメ紙が入っててね、綺麗なモカ色で気に入ってます。そんな話はさておいて、メインの開封を進めていきたいと思います。まずはグロッシーボックスから開けていきましょう。よいしょ。グロッシーボックス11月分のテーマはビューティーライフ。年末に向けて全身をトリートメントできるアイテムが入っているそうです。全身をきれいにするってことはボディーローションとかが入ってるんですかね。オープン。グロッシーボックス1品目はドクター・ブロナーのマジックソープ。今回はシトラスオレンジの香りが届きました。ちょっと今過去動画を見てきたんですけれども、過去にもグロッシーボックスで1回届いてますね。で、私も使ったんですけれども、かなりさっぱりした感じで、結構顔には使えない感じでした。結構突っ張ってしまって、なので体に使った記憶がありますね。もう超有名なオーガニックソープですよね。続いていってみましょう。2品目はこちら、プリセージュアロマモイスチャー。開けてみますか。プリセージュはかなり低刺激のブランドですよね。少しとろっとしてる感じですかね。浸透はそこまで早くはないかな。アロマモイスチャーっていうぐらいなので、香りの方も気になったんですが、あんまり香りはしないですね。でもこの塗ったところがふっくらしている実感はありますね。続いて3品目がこちら、カミールハンド&ネイルクリームクラシック。ご存知の通り、グロッシーボックスプラナスボックスはですね、秋冬になるとハンドクリームが毎月のように届いたりしている中で、私はこのハンドクリーム、健康的なパッケージと、このクリームは結構固めなんですけど、このね、石鹸のような香りと、しっとりするけどベタベタしない感じとかが結構好きで、私ハンドクリームの中でこれをね買っちゃおうかなと思ってたんですよ。で、この毎月来るボックスのハンドクリームを消費してるうちに買わずしてね、もう一回来たっていうありがたい、ありがとうございます。で、前回はプラナスボックスだと思うんですけど、今回はグロッシーボックスへね送ってくれたということで、やっぱり好きだこれ。グロッシーボックス4品目、これもクリームなのかな。ちょっと先に開けちゃいます。エノリアのクレームドゴマージュ。こちらはピーリング角質ケアになるみたいで、この見えるかな、これがブドウのマークになってるんですけれども、このエノリアというブランドがフランス製になりまして、ワインで有名なフランスで、このブドウの成分に着目したスキンケアブランドらしいんですけれども、今回のクレームドゴマージュっていうのが、このブドウの種を細かく砕いたのがそのまま入ってるらしいんですね。すごい気になるんでちょっと開けちゃうんですけど、
おお、香りはね全然しないかな。さっきのハンドクリームの香りが強すぎてちょっとわからないんですけど、あ、かなり細かい。結構ね、伸びを良くするために水を混ぜた方がいいって書いてあったんですけど、十分伸びいいですよこれ。こういうつぶつぶが入ってるのを使ったことありますけれども、細かい方じゃないかな。これ使うの楽しみ。グロッシーボックス最後の品は、よいしょ、これも開けちゃいますか。フレスカハイドレーティングローション2。またまたね、パッケージが可愛くて、リブレミショニーと書いてます。補充するって意味なのかな。結構ね、本当に女性らしいパッケージなんですけれども、無農薬野菜とかね、自然の成分を入れてるということで、成分の部分を見てたら、琉球人参やよもぎを使用しているということで、かなり匂っちゃうのかなって思ったんですけど、これは全然気にならないですね。結構さっぱり系なのかな。でもちゃんと浸透していきますね。今回グロッシーボックスかなりさっぱりとした開封になっちゃったんですけど、この入ってるものも全部使用感はさっぱり系ですよね。これも洗い上がりさっぱりだし、これもフィーディングでしょ。でこれもすごいナチュラルな感じだし、こちらも低刺激なもの。年末に向けて一回リフレッシュしてくださいっていうことなのかな。続いてはプラノスボックスを開けていきましょう。なんか今回も大きいのが入ってんのかなこれ。内側がパンパンです。オープン。今月のプラノスボックスはこんなカタログとか広告とかチケットも入ってたんですけど、なんかすごい多く感じるこれ。まずですね、1品目これにしようか。ルナメアトライアルセットになります。こちらはローションで、こちらが乳液でね、こちらがコットン1枚2役ということで、片側はプレーンな面なんですが、片側がメッシュのようになっていて、拭き取り系の化粧水使う時にいいですよっていうアイテムみたいです。ちょっとこれはもったいないので開けないんですが、でこのルナメアというのを作っているのが富士フィルムさん私最近富士フィルムのカメラをね購入したので、結構また別部門だとは思うんですけど、結構親近感がぐっと湧いちゃいました。今回届いたのは両方ともしっとり系のものみたいですよ。でも吸い込みはかなり早いですね。毛穴から綺麗になるスキンケアっていうのがコンセプトのブランドみたいでですね、もう近くに寄られてもやっぱり毛穴ね、この年になると気になってきますので、すごい。富士フィルムってこういうところも結構すごいんですね。プラノスボックス2品目、こちらアピビータシャンプーとヘアコンディショナーシトラス&ハニーだそうです。じゃあアピビータさんはギリシャで最初のナチュラルコスメブランド。このね、冊子がアピビータさんのやつなんですけど、ピントあったかな。全部ミツバチさんなんですね。古代ギリシャから伝わるミツバチの恵みということで、蜂蜜やロイヤルゼリー、プロポリスといった成分など生かされてるみたいですね。で、本当になんていうんですかね、
たくさんの製品があるみたいで、すごいエッセンシャルオイルまである、蜂蜜まであるんですねかなり蜂蜜系といったらしっとりするんじゃないかな、なんかそういうイメージがあります。うわー、でも香りがすごいですねこれ。シトラス&ハニーっていうぐらいなんで、本当に爽やかなシトラスの香りで、なんかイメージの香りと全然違ってたので、すっごいびっくりしました今。現品サイズは 250ml ぐらいのもの、今回はですね 50ml ずつ届いております。このシトラス&ハニーが張りとツヤを与える、ツヤ髪になりそうですね。ありがとうございます。テラノスボックス、続きましてはアルジェランハンドクリームモイストということで、アルジェランのハンドクリームは2回目になりますね。オーガニック基準エコサートに認定されているということで、この話前にもしたと思うんですけど、ちょっと待ってくださいね。はい、今見てきました。2013年10月にラベンダーかなが届いているようです。今回はバーベナオレンジということで、これね、使用感は結構やっぱりオーガニック系のせいかさっぱりしてるのかな。なのでさっきのカミールのハンドクリームも言ってましたけど、あんまりね、本当に最近のハンドクリームはこうベタつかなくていい感じですね、どれも。なのであとは好みだと思うんですけれども、いやー、両方とも1個ずつハンドクリーム入ってましたね。続いてはこちら、勝浦のフローテ A ということなんですけれども、洗顔料10g が4パック入ってましたね。この勝浦 A シリーズというのが本当に必要なものだけのシンプルケアで、お肌の美しくなろうとする力を引き出します。いや本当にシンプルで、このフローテ A というのがですね、メイク落とすと石鹸、洗顔料で、今回のフローテ A っていうのが角質を落とすものだそうなんですけれども、で次がローションでね、プラスケアは一応美容液があるんですけど、日々のお手入れの中で化粧水でね終わりっていうのが、本当にそういう意味でシンプルってことなのかな。本当に最低限のケアだけをしていくというような感じなんですかね。話は戻って、このフローテ A というのが入浴時に使っていいもので、保湿成分で作った角質ケア用品、結構クリーミーな感じなんだそうですよ。お肌に優しいので、普通の角質ケアではこうダメと言われている目元とか口元にも使って良いというふうにあえて書いてありますね。でも私としてはこの乳液とかクリームがないラインの化粧水、さっぱりと普通としっとりのいずれかを選べるらしいんですけれども、よっぽどすごい化粧水なんですかね。なんか日々ケアしてるとこう考えられない感じ。グラナスボックス最後の品は来ましたよ。現品サイズドン、キアナのクリームになります。もうね 40g3700 円全価格の現品サイズ。キアナっていうのもサンスター株式会社が出している商品だそうですよ。すごいスパチュラ付きで入ってます。ちょっとだけ使ってみようかと思ったんですけど、綺麗にパックされてるので、ちょっと今回はお届けしたかったんですけど、もったいないので申し訳ありません。はい、
というわけでですね、補足説明に入らせていただくと、このキアナさんっていうのもソープ、化粧水、クリームのみのラインみたいで、これに入っている成分というのが藍という葉っぱかな。お肌を健やかに保つ成分が含まれているらしい。これをこの藍というのも高濃度エキス化しているということで、そして次がまたまたね、お肌を健やかに保つ成分のよもぎ葉エキスが入っていて、最後にヒアルロン酸も入っているみたいです。さっきも言った通り、石鹸とローションとクリームしかないので、落とす、潤わせる、守るということしかないわけですね。これね、本来美容液などを使わなくても、この一つ一つシンプルなケアをじっくりやっていくことが本当は大切なんでしょうね。はい。というわけで開封が終わりました。皆さんはグロッシーボックスとプラノスボックス、どちらのボックスの方が魅力的に感じたでしょうか。まず先に謝りたいのがですね、前回のボックスがあまりにも豪華すぎて今回リアクションが薄いと思う、私本当にごめんなさい。あとですね、個人的なあれなんですが、風邪をひいていて喉がちょっとおかしいっていうのもあって、あんまりね、興奮した開封をお届けできなかったのではないでしょうか。本当にね、ちょっとクリエイターとして失格ですよね。すいません、本当に。で、今回ですね、なんか結構共通項が多かったのかな。だってこのハンドクリームまず両方入ってるでしょ。で、角質ケアも両方入ってるでしょ。で、あと、洗浄するって意味ではシャンプー、ソープ入ってるでしょ。で、あとはもう保湿するアイテムですよね。さっきの風邪をひいたという話もあるんですけれども、マスクをずっとしてる時間が長くて、確かに喉の予防とかにはいいんですけど、その部分、中の部分が肌荒れを起こしてしまったりとかしてですね、ちょっと気持ち的にもやっぱり肌荒れしてがっかりしてきてる部分はあるので、この優しい成分の商品でですね、ゆっくりケアをしてみたいと思います。というわけで、最後まで今日もご視聴いただきありがとうございました。また次の動画、おそらく年末最後になるかと思うんですけれども、はい、お会いできるその日まで楽しい毎日になりますように。それではまた。バイ。